くださった方はちょっとわかると思うんですけど、今14日のアルビさんのツイッターにアルサポ Q のちょっとお話が上がっていてそうなんです。でその日はもう皆さん知っている通りなんですけど、ハイブでおしゃべり会がありまして、でそのツイートが上がってすぐに私の方からも運営さんに確認して、今もずっと話してて、なんでこうなっちゃったのか、そう、うん、なんですけど、こうアルビさんのツイートの方になんかちょっとなんでみたいな、そう言いたくなる気持ちもわかるんですけど、結構ちょっと高圧的ななんかツイートをそうしてる感じもあったので、ちょっとでそういうのもあったり、あと私のところにその14日はアルサポの方出るんだみたいなこうもう来てたりして、なんかそういうのを言いたくなる気持ちもすごくわかるんですけど、なんかちょっとそういうのを見てなんだろう、うん、ちょっと悲しい気持ちになったというか、なんか多分こう今ずっと話してたんですけど、うん、どっちが悪いというわけでもないし、スケジュールはもちろん今出ている通りなので、14日は長岡でオフラインがあるし、そうでもツイッターに今出てて、そう、それはもうすぐにちゃんと確認を取ったので、取っているので、今こう運営さんとアルビさんの確認中なので、確認中というか確認中なので、確認中って言い方もあれなのか、もう私の14日のスケジュールは今出ている通りなので、オフライン、そうなので、なんかそのうん、なんで今14日だから、そうがに14日のアルサポ Q に私の名前があった、それでが出ちゃったから、今そうだから、そうここはちゃんとやっていただいてるので、本当にこれ誰が悪いとかじゃないので、アルビさんに何かこう言ったりするのをできたら、ぐっとその気持ちを抑えていただけると嬉しいなというのをすぐに言いたくて、14日はオフラインなので、私はい、そうだから、そう、その間違ったことがバッて出てしまったから多分みんなも混乱してると思うし、私もびっくりしてあれって、うん、でもこれは運営さんとアルビさんのやり取りできっと何かあってこうなったので、はい、14日はオフラインなので、うん、そうだからっていう感じ
いんです。から多分間違ってあげちゃったのではい、そうなんです。まあでも混乱しますよね、そりゃ。すいません、ごめんなさい。うん、でもちょっと気になるコメントとかがいくつかあったので、というわけなんですけど、なんて言ったらいいんだという感じですかね。え、私の言いたいことちゃんと伝わったかな、これ。なんか変な風に伝わってたらあれだな、難しい。おそらく運営さんとアルビさんのやり取りで行き違いがあり、そう、アルサボ Q に出るということが出てしまっていて今。でもその日はオフラインなので、アルサボ Q には出演することができなくて、でも多分パッてあのアルビさんの情報が出た時にみんなそりゃもちろん混乱しちゃうよね。混乱して、その気持ちは分かるんですけど、あのアルビさんに何だろう、ちょっとなんか高圧的なツイッター上とかでコメントがいくつかあったのがちょっと気になっていて、で自分のそのチャットとかにも14日はアジオフラインじゃなくてアルサポ Q の方出るんだねとかが、なんかそういう勝手なことを言われているのも目にして、ちょっとんって思ったので、ショールームで言おうと。もちろん今後こういうなんか混乱させてしまうようなことがないようにしなきゃいけないし、私も今ずっと運営さんと話したりしてたので、っていうことです。伝わったかな。でも多分本当にびっくりしたよね。私もびっくりしたので、あれって思いました。あれって、うん。そうなんです。いや、そうなんですよ。全然高圧的じゃないと思うんです。うん。なんだけど、こう私が
多分おかしくてそう受け取り方がおかしかったので、なんかそう思わせてしまってるのも申し訳ないです。多分本当に善意で言ってくれているんだろうけど、ちょこれは私のあの受け取り方がおかしいだけなので、本当にみんなには申し訳ないんですけど私の性格的に、うん、なんかそう受け取ってしまったというか、はい、まあこれは結構私の問題なので、そうなんです、ごめんなさい私の問題です。こうでもアルビさんの気持ちを考えた時に、でもしかしたらその何も知らなかったかもしれないから、そう、そう思うとなんかあれってそうそう、どういう感じで話がこうスケジュールそうなってたか分かんないから、私も分かんないし、だから、うん、難しい伝え方がすいません、ごめんなさい。私ももっと早くなんかどうにか自分にもどうにかできなかったんじゃないかと思ってすいません、ごめんなさい、びっくりさせて。うん、そうなの、あの本当にどれも大切なお仕事だからこそ、そういうのをすぐ気にしちゃう自分も悪いんですけど、そうなんです。っていう感じもあるし、まあ、私もめっちゃびっくりしたっていうのもあるし、でも、うん、びっくりしました。すごいアルビさんと仕事させていただけるのも、なんか数年前の自分からしたら今の状況ってすっごいありがたいことだし、うん、そうだからこそこう、ね、まああと私本当にオフラインめっちゃ楽しみにしてたからそう楽しみにしてるからこそめちゃくちゃ楽しみにしているんですよ、14日のオフラインをだからなんかそうなんですよ、おしゃべり会本当にめちゃくちゃ好きなのでって感じですかね。9月のさ公演スケジュールってどこまで出てるんだ、公演の月末まで出てるのかな、
10日まで出てんのか。え、私って9月のそう、平日が平日出られない日がありますよね。21、22は出るんですけど、土日はいます。そう、18人もいて25回いない。そうなんですよ。そう、あの上さんを悪くのもやめてください本当にお願いします。この件に関しては本当に誰も悪くない、ごめんなさい。私の受け取り方が悪いっていうのもある。これはすみません。あ、そう、あと、え、29とかもあるよ。そう、9月の後半が結構出られなくて、うん、そうなんです。そこはまた、あの出られない日にちのお仕事も、そう、仕事あるんですけど、もう少しできっと解禁されるので、そう、28、29はNST 祭りがあるので、で25の情報解禁もきっとされると思いますし、そうなんです、9月もねすごいんですよそう、9月もすごくって、そうなんです。ごめんなさい、多分今自分が追い込まれてて、いろいろそれでプラス今これがあって結構パニックってましたごめんなさい。はい、オフラインやショールームやらで癒してくださいお願いします。頑張る、9月頑張るぞ。ちょっと来週とか、来週、再来週、再来週か、来週、再来週と生きてるか不安なんだけど頑張ります。はい、ありがたいのでね、こうやってお仕事があるのは嬉しい。体調がねすごい心配なんだけど、うん、体調には本当に気をつける。体調崩したらもう終わりだから。だから結構ショールームとかね、来週再来週が本当にできないかもしれない。ごめんなさい。
できるだけやりたいなとはめちゃくちゃ思っています。あの9月の末くらいには、はい、皆さんが待っててくれている嬉しいお知らせもできそうなので、再来週くらいか。よろしくお願いします。おしゃべり会もすごいですおしゃべり会すごいんですよ。もうめちゃくちゃすごいんです、皆さんのおかげでさあ、あの大好き新潟チャンネルのこのおしゃべり会の推薦には上がってなかったけど上がってなかったけど、そう、じゃあまだこれポジティブに捉えると、これまだメンバーに見つかってないってことか、この楽しさが、うん、おしゃべり会ねすごいですよ、あのみんなのおかげですごいんです、うん、そう、楽しいんですよね。そうなんです、使ってないのかまだ使ってないんだね。楽しみだな。14日、浴衣着ます。まあみんなは楽しいと思ってくれてるからいいけど、楽しいもんね。髪型どうしようかな。浴衣だから。今日の私服かわいいでしょ。そうなの、今日ロケで朝から、さあ昨日は東京でお仕事だったんですよ。で昨日朝から東京行って日帰りでそうお仕事して帰ってきて、今日はロケ行って、そうもうなんかちょっとネタバレしちゃってたけど、まあそれについてはまたちょっとあの見なかったことにしてください、はい、今日のことはとどめておいてください胸に。また改めてお知らせするのでちゃんと。今日帰ってきて、なんかあの足つぼ行こうと思ったんだけど、もうその行く体力もなくてもうまっすぐ帰ってきましたお家に。ね、明日もまたお仕事なので、まあ、明日行けたら行こうかなという気持ちではありますけど、なんか最近移動新幹線乗ったりあとバス乗ったり結構移動が多くて、なんか心
はめっちゃ元気なんだけど、なんか足とか、なんか足腰に来てて本当に恥ずかしい、こんなこと言うの恥ずかしいんですけど、なんか足腰に来ててそう、なんかバスとかでもすごい無理な姿勢で寝ちゃったりするのよ。そうでも起きたらもうみたいな、みたいな感じになっちゃってて、だからみんなすごい本当に、いつも車とか運転したり、あのバスとか新幹線でね、来てくださる、本当に来てくださったり、うん、ありがたいなって思って、うん、私が激痛足つぼをやってあげたい、やってあげたいよ、うん、むくむよね足ね、腰くるよね、腰固まるよね、うん、もう私なんかこの間なんか立てなくなって、だいたい腰がみたいな一時的なものなんですけど、そうみんなすごい、ね、嬉しいよ、うん、だから私もすごく頑張れるし、そう、膝は大丈夫、なんか足の裏と、まあ、足全体がなんかジーンってくるのと、あと腰、腰の何、なんか腰のさこうってなんていうの、背中の下あたりがたまにもう激痛、いったってなる、でも本当にすぐ治るから公園とかには何も響かないんだけど、たまに長時間移動の後とか、みたいな時があってでもそういう時はちゃんとあのケアしたらもうすぐ治るので大丈夫なんですけど、うん、そう固まったカッチーンみたいなことあるよね、確かに繰り越し気をつけ、結構前にさ母がぎっくり腰になってさめっちゃ辛そうだったから気をつけようって思った、うん、全く動けてなかった、そう笑っちゃったってそういきなり LINE 来てさ、ぎっくり腰になりました、大丈夫？すぐ電話して、どうしたの？って、うん、大丈夫ですか？動けないんだね。動けてなかった。もう本当に笑っちゃうくらい。うん。もう治ってるんですけど。ああこんなに辛いんだって思って、先月なりましたごめん笑っちゃいけないのに大丈夫、先月なったの辛い、そうだよね、辛いよね、うん、
ズボン履くときにぎっくり腰みんなのぎっくり腰エピソードちょっと面白いか、うん、いやそうなんだ。えどうしよう、公演中とかになったらめっちゃ恥ずかしいね。わちゃごなとかさでさ座るじゃん最初ピキッみたいな、撮ってないってな気をつけよう。私もぎっくり腰はなったことないな。固まるんだ。でも首がピキンってなったことはある。そう、動かない、ピキン、首が動かないって。これさ話したよねこの間、結構前に、いやちょっと前、いつだったかな、首がねほんと急にピキンってあれびっくりした、涙出るかと思った。痛いし首動かないし、首ってつるの、うん、だからみんなも気をつけましょう。あとね足つぼはすごくいいよ。痛いけど足つぼは痛いのが気持ちいい。最初はすっごい痛い、なんで足の裏こんなに痛いのって思う。すごいよね、うん、足つぼって何よ。痛いの怖い。だからさすごいよね、その足の裏ってさこうどこに痛みを感じるかで多分体の中のどこが悪いのかもう分かるっていうじゃないですか。あここが痛いのは目ですねとか腸ですねとか、なんでってすごいよね足つぼって。うん、えなんか私はだいたい目か胃らしいよ、うん、そう、胃腸が多い、目か胃腸胃かーって、うん、当たってんのかな、うーん、まあでも目はちょっとわかるかも。胃はねあんまりわかんないな、胃に不調を感じたことあんまりない。まあよく胃もたれするけど足つぼは痛いけど私あのグワーとかはならないうん、静かに目を閉じながら静かにもだえてます。
そうなんだよ、あのね、足つぼってその結構テレビとかで見る足つぼは多分本気で痛いやつ、もうグイみたいな。私がいつも言ってるのはこう痛すぎない足つぼだから大丈夫、うん、そうそう、なんかマジなやつではない、うん、そう、ソフトなやつ、テレビで見るのやつです。本当にもう足なくなっちゃうんじゃん、足穴開くってくらい押してるじゃん、絶対痛いよね、あれ。そうそう、罰ゲームじゃないやつを受けてるから大丈夫、うん、マジなやつは無理です、あれ動けなくなりそう、見るけどね、テレビで。でも一回受けてみたい、プライベート でもどっちでもいいけど、うん、本気の足つぼ、よく見るやつ。針はないな、あんまり。やったことはあるけど、美容針みたいなやつだよね、うん、なんか一回学生いつかな、高校生か、高校生の頃に、なんでやったんだろう、高校生の頃オープンキャンパスかな、ちょっとあんまりよく覚えてないんだけど、なんか大学に行くことがあって、でそこで針のなんか体験みたいなのしたことある。ここにプツプツプツって、何針刺すやつ、怖かった。でも全然痛くない、痛くないけどなんか引っ張られてる感はある、つって、なんかつってる感じするんだよね、うん、すごいよ、針ってなんかつっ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 て刺すんだけどさ、くって抜いてつっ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 て針だらけ、うん、やったことあるかも、確か多分高校生の頃だと思うんだけどな、全然覚えてないな、なんで行ったのか、うん、でも大学だったことは確か、うん、鏡で見たらもう恐怖だった、なんで針刺さってんだけど頭に、あと顔とね、わかる、なんか針刺すとさ、これ折れたらどうしようって考えちゃう、中で折れたらどうしよう、私の頭の中に一生針が思うと怖いけど、まあそんなことは多分ないので、うん、いやなんか見せてもらったんだよ、鏡でこんな感じですって、嘘全然痛くないの、 もはや刺さってるかもない、刺すときはね、でもさ今美容針みたいなのでさ、もう顔にブスブス刺すやつあるよね、ブワーってここら辺とか、ブスブスブス、首とかねあるけど、ちょっとやちょっとやる勇気はないな、その細いやつ、もう髪の毛くらいの細い針を
して、あ、そうそう、電気流すやつもあるよね。なんか棒持って電気流すみたいな、なんかある。注射ね、注射は苦手ではないんだけど、あ、でも注射は大丈夫なんだけど、こう血抜いたりするのがあんまり好きじゃないかも。注射は全然あの刺してるところ見れるけど、なんか点滴系は絶対見れない。あの血の毛引いてきちゃう、まあ、血抜いてんだけどさ。そう、採血だ、採血が苦手、本当に苦手。見なくてもなんか頭クラクラしちゃう。でも私のなんか腕血抜きやすいらしい、なんかよく看護師さんに言われる。わかりやすい血管ですね。へえー、そうなんだ。だいたい一発で決まる。プスッって、でも一回失敗したことある。めっちゃ痛かった。そう、プスッって刺して。動いちゃって腕がくって、でもめっちゃ痛くて、あー、思い出すだけで痛い。で結局左側にやったっていう。そう、ゾクゾクしてきた。あー、こんな話しなきゃよかった。こういう話苦手なんだ。なのになんでしたんだ。ごめん。こういう話が苦手な人ごめん。私がそう。変えよう。はあ、やめようやめよう。私が動かしちゃったの腕を。そうだ、あの最近前髪切りました。うん、前髪切りました。よいった。そう、コスプレさ、どうする？10月にやるんだけど、10月の5日と6日にやるんですけど、どうしよう。いや、考えてはいるんだけどさ、うん、どうしようかな。え、みんな何が見たいんですか？なんかもうがっつりがっつりコスプレなのか、こうちょっとなんていうの、私服に近い、私服を、あの私服ではないな、うん、がっつりかあっさりか、あああっさりかこってりかみたいな。さりこってりマシマシ、分かった。
ほうほう。じゃあ考えます。いや大体決まってるんだけどね。もうこれかこれかこれかこれにしようっていうのはもう考えてて。そう、新しく買いますよ、もちのろん。でもね、なかなか探してるんだけど、なかなかピンとくるのがなくて。探してみてます。楽しみにしてて。10月も明後日も、もうコスプレさあ、そのレーンに行く時が一番恥ずかしい。 みんなどんな反応してくれるかな。でもせっかくね、2日連続でおしゃべり会っていう、もう本当に神みたいなスケジュールなのでなので私もすごく楽しみです。確かに去年はポリスミンになったんですよね。いや、わかる。東京2日連続だと思わなかった、私も。でも嬉しいね、その日東京泊まりだくっくっくっ。何食べようか嬉しいね。そうなの、本当にこの夏はよく東京に行くな。10月もね、東京もあと横浜とか、あ、てかあれか、今週も横ありか、アットジャム楽しみ。アットジャムめっちゃ楽しみ。アットジャム、どうしよう、めっちゃ楽しみなんだけど。確かにあのブースティーのやつも泊まりだ、2日間だから、うん、いろんな場所へ行けて嬉しいですね。ね、でもね、 NST 祭りもめっちゃ楽しみなんだよね。え、見ました？発表されてたやつ。あの今年も NST 祭り STU さんが出演されるということでおっと、これメンバーはどなたが来てくださるんだろうっていう、ねえ、また一緒に曲やりたいな、できるのかな、やりたくないですか。またメンバーさんも発表されてました。そう、去年あれですよね、マイキューさんはあの出演できなくて、でも今年は来てくださるんですね、6人。キャプテンはいますかお友達のあずみちゃんはいますか。
ポチさんはお話しましたよ。お、嬉しい、会えるんだ、うん、会いたいな、会えるな。あずみちゃんはいるかな。いないか、いないか、いない、いない、いる、いない。楽しみ。後で見ておこう。何の曲やるかな、覚えとこ振り覚えとこ、踊ろう。いるのかいないのか気になる。いるいますか、いないですか。あ、メンバー来た。あー、はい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 、あずみちゃんはいなかったあ、でもあの 2.5 期生の配信で、コラボ配信でご一緒した方パセリちゃん、パセリさんいらっしゃいますね。キャップはいなかった会いたかったけど、うん、うわでもすごい楽しみだね、新潟に。楽しみ、チェックしておかないと、曲とかNGT の方、 NGT NGT はあの後ほどメンバー発表されるのでお待ちください。お待ちください。そうなんです、今年のね、今年の NST 祭りはどうなるんだろう、楽しみだな、うん、どんな感じなんだろうな、楽しみ、ワクワク。なので9月も本当に最後まで楽しみなこと尽くしですね。そう、4期生もあの出るみたいですね、うん、マセリちゃん喜ぶ、伝ってる早くない、何が起きたの、もしかして伝えてくれた早っ、嬉しい、ぜひあの伝えてください。会えますね、会えますね、ちょっと気持ち悪い、やめてください、どうしようどうしよう。じゃあパセリちゃん、パセリさんに、パセリちゃんに、会えるの楽しみにしてるよちょっと待ってやっぱりやだ、会えるの楽しみにしてます、ハート、いやハートじゃないな、会えるの楽しみにしています、ニコちゃんマーク、はい、ぜひ伝えておいてください、
楽しみ。嬉しいね、新潟に来ていただけるの。そう、でもなんかライブステージまだまだ、なんかさ、ツイッターの感じだとさ、まだ出演者がいるみたいな感じだったじゃん。楽しいですよ私。ね、早く広島のお土産持ってありがとうございます。嬉しい。コラボ配信の時感動したもんな、美味しくて。そう、私なんだっけ、レモンのなんかさ、レモンのお菓子食べたじゃん。そう、レモンのお菓子瀬戸内レモン、なんかイカレモンおせんべいみたいな、あれをあの時初めて食べて感動して、美味しすぎて普通に見つけたら買って食べてます。うん、あれからハマって、そう、自分でね買って食べてる。美味しいんだもん。うん、売ってた、売ってたの、売っててびっくりした。瀬戸内レモンイカ店、いやあれはいいね、うん、あれ美味しいですよ、感動。そう、スーパーにもあって、確かにおつまみにも絶対いいじゃん。私はそのまま食べちゃってるけど、売ってました。いや売ってたんだよ、そう、ビールに合うんだ、へえー。確かに合いそう、酸っぱさとしょっぱさと、うん、味も濃いめだしね。感動しちゃった。そろそろ終わろっかな。お風呂入って寝よう。今日はシャンプーが切れたから新しいの買ってきて、新しいシャンプーを使う使います。今日から初めて買ってみた。あとなんかすっごい真っ赤なパッケージの、いかにも暑いだろう、汗かくだろうなみたいな入浴剤も買った。だからこれでお風呂が楽しみになったあ、確かにいい香りだと思うので、オフラインで嗅がせてあげる、うん、まだ使ってないから分かんないけど。じゃあランキング読みますね。じゃあななみの73位からいきます。73位はシンチャロス、ありがとうございます。13位のりの、ありがとうございます。12位たかのん、ありがとうございます。11位はる、ありがとうございます。10位ぐっさん、ありがとうございます。9位ハッピー、ありがとうございます。
8位ラーメンマン、ありがとうございます。7位みちおちゃん、ありがとうございます。6位ハードチューンやす、ありがとうございます。5位テンプル、ありがとうございます。4位クラゲ、ありがとうございます。3位お酒、ありがとうございます。2位日焼け、ありがとうございます。そして1位みったん、ありがとうございます。じゃあ明日も頑張るね。明日頑張ればオフライン楽しみ。ゆっくり休みます。おやすみ、またね。おやすみなさーい。